地方創生及び消費者問題に関する特別委員会を開会いたします。委員の異動についてご報告いたします。昨日までに山田太郎君が委員を辞任され、その補欠として堀井巌君が選任されました。これより請願の審査を行います。第1465号トランス脂肪酸を義務表示とすることに関する請願、ほか12件を議題といたします。本委員会に付託されております請願は、お手元に配布の付託請願一覧のとおりでございます。これらの請願につきましては、理事会において協議の結果、いずれも保留とすることになりました。以上のとおり決定することにご異議ございませんか。ご異議ないと認めます。よって採用決定いたしました。継続調査要求に関する件についてお諮りいたします。地方創生及び消費者問題に関しての総合的な対策充実に関する調査につきましては、閉会中もなお調査を継続することとし、本件の継続調査要求書を議長に提出いたしたいと存じますが、ご異議ございませんか。ご異議ないと認め、採用決定いたします。なお、要求書の作成につきましては、委員長にご一任願いたいと存じますが、ご異議ございませんか。ご異議ないと認め、採用決定いたします。委員派遣に関する件についてお諮りいたします。閉会中の委員派遣につきましては、その取り扱いを委員長にご一任願いたいと存じますが、ご異議ございませんか。ご異議ないと認め、作用を取り計らいます。本日はこれにて散会いたします。